皆さんこんにちは。Welcome to Kenta's Journal。今週から何週間か続けて僕のこのソングライティングプロセスを皆さんにお見せしたいと思います。まあどういう動画になるかというと、僕のね一曲ができるまで一番最初から、曲を作るところから、このデモ音源が終わるところまで皆さんにお見せしたいと思います。何個のシリーズになるかわからないけど、やっていきたいと思います。まあいつものように、動画の最後には僕の弾き語りのやつも入ってるので最後までお楽しみください。それでは早速曲を作っていきましょう。はい、ということで、僕が一番最初にね曲を作るとき一番最初にすることは、どういう曲にしたいかということを考えることです。これはねすごくオービアスなことだけどすごく大事なことで、まあいつもやっぱりその曲を作るときにはテーマがあって、なんだろう、その時に感じていることとかを書くときもあるし、例えば映画を見た後に感じたこととかで、書くこともあるし、まあ最初はそういうどういうことを書きたいかなっていうのをちょっとイメージしていくのが一番最初のステップですね。それからなんかどういうジャンルの曲にしたいかなとか、まあ今回僕がフォーカスしたいジャンルっていうのは最近すごくねハマってるんですけど、 Mac Ayers っていう人の Slow Down という曲をレフェンスにしたいと思うんですけど、この歌はローズみたいなやつがメインで入ってるんですけど、僕はちょっとギターが好きなのでギターをメインの楽器にしたいなと思います。でこれから次にするのは、コード進行を考えることです。 Mac Ayers の歌とかはなんていうのかな、スタンダードなコードじゃなくてセブンスとかいろいろ入ってちょっとジャズイっていうのかな、ちょっとファンシーなコードなので、そういうのを探しながらコード進行を考えて、それでメロディーをちょっとつけたりしていきたいなと思います。なんかコード進行はこういうのがいいかなって思います。こういうまあコード進行がもうできたらあとは曲を作るだけなので、ここからはすごくシンプルなプロセスなんですけど、歌詞を書いたりあとメロディーもちゃんと作っていくっていう、そういうところをこれから皆さんにお見せしたいと思います。じゃあやっていきましょう。まあ最初はさっきのねコード進行を弾きながらなんだろうメロディーを考えていって、で僕はいつもこのメロディーと一緒に言葉が出てくるんですよ。そのメロディーに乗る言葉をちょっともうなんだろうなんていうのかなフリーライティングしながらこの紙の上に書いていって、いきたいと思います。タララテンタンフンフンブラパルデデタララテンデンバラン今ね最初のバースの歌詞を書きました。まあこうやって僕はコードを弾きながら歌いながら歌詞をいつも書いていく感じですね。まあこんな感じになりました。 Somebody said to me Your help is on the way So just wait patiently I waited for a long time And gravity's pulling meI'm sinking down in my own sorrow Help me believe The help is on its way まあ今のところこんな感じですけど、これからプリコーラスとコーラスも、書いていきたいなと思います。まあ今回の動画はここまでにしたいと思うんですけど、次回は、これを一曲全部書き終わらして、そしてレコーディングをし始めたいと思います。そういう、動画になると思います。これからまたいつものようにね、弾き語りをしたいと思うんですけど、今回は、この歌詞の中でグラビティという言葉が出てきたので、僕の大好きなね、サラ・ブラロスっていう人の、グラビティという歌を、カバーしたいと思います。I hope you like it.、それではまた来週お会いしましょう。
Something always brings me back to you. It never takes too long. No matter what I say or do, I still feel you here till the moment I'm gone. You hold me without touch. You keep me without chains. I never wanted anything so much than a drown in your love. And now I feel your rain. And set me free. Leave me be. I don't wanna fall another moment into your gravity. Here I am, and I'll stand so tall, just the way I'm supposed to be.